岡の郊外にある一軒のラーメン屋さん、福ちゃんラーメン。店内わずかに10席のお店には全国からお客さんが訪れます。福ちゃんラーメン3代目店主、榊真一郎氏。創業1975年、約50年の歴史を持つ福ちゃんラーメンの源頭主。1974年生まれ、28歳で店を継ぎました。1975年の創業時は福岡の中心地おもちに福ちゃんラーメンはありました。当時は新一郎氏の父頼信さんがお店を切り盛りしていました。その時も連日の大行列で、人車が毎日列をなす盛況ぶりだったそうです。1990年頃、職人芸として人気を集めていた頼信さんのラーメンを求めて市街地での違法駐車が多発、苦情が発生し、1994年に現在の場所に移転しました。移転後も連日開店から閉店まで満席の人気ぶり。そんな忙しい毎日を送っていたある日でした。父頼信さんが倒れてしまったのでした。それは新一郎氏が28歳の時でした。それまで父のそばでずっと仕事を見てきた新一郎氏でしたが、ラーメン作りは父の仕事でした。父のラーメン作りをそばで見て覚えてはいたものの、うまくいかない。父の作るラーメンの味に近いものはできても何かが足りない、そんな日が続きました。そんな新一郎氏を救ってくれたのが、長年福ちゃんラーメンに通う常連のお客さんたちでした。正直に感想を言ってくれるお客さんの中には、厳しいことを言われることもありました。だが足りなかった何か、教えてくれたのも父が残した常連のお客さんでした。足りなかったもの、それは店主としての心構えでした。父は営業時間中、常に窯の前に立っていました。来てくれるお客さん一人一人の顔を見ながらラーメンを作る。来てくれるお客さん一人一人のために一杯のラーメンを作る。それこそが福ちゃんラーメンのラーメンだったのだ。そんな父の思いを胸に、今日も新一郎氏は窯の前に立ち続けます。新一郎氏は言います。福岡の飲食店はどこも良いお店ばかりだと。その中で福ちゃんラーメンに来てくれたお客さんに、全力で作った一杯を出す、それだけだと。俺にはラーメンを作ることしかできないのだからと。福ちゃんラーメンの店内に一枚の絵が飾ってあります。昔福岡の画家さんが福ちゃんラーメンを描いたものだそうです。新一郎氏と父頼信さんが肩を組みラーメンを作っている絵。これは新庄風景を描いた絵だ。父頼信さんは大変厳格な性格だったそうだ。厨房で仲良く肩を組みラーメンを作ることなどありえないのですが、この画家の目にはこの光景が思い描かれたのだそう。今日も新一郎氏は思いを胸に窯の前に立ち続けます。はい、じゃあそれでは参りましょう。お願いします。お客さんに全力で差し出される新一郎氏のいっぱいいっぱいのラーメン。
それが福ちゃんラーメンのラーメンだ。